収益して、世界に日本の潜水艦建造技術が知れ渡ることになり、原子力潜水艦を超えたとも言われています。ディーゼルエンジンとリチウムイオン電池の発表で、世界が驚愕した。今回は、海上自衛隊の駆動部と、原子力潜水艦の駆動部を詳しく見ていきますね。原子力には欠点があり、また、海上自衛隊の潜水艦にも欠点はあります。でも、海底の忍者は世界最強みたいです。アメリカ海軍も驚くほどの戦略と性能を持ち合わせているんです。2022年も残すところ1ヶ月を切ったが、昨今は様々な軍事分野において無人機の開発が進められており、複数の種類用途の無人航空機や無人艇などがロシア・ウクライナ戦争もに投入されるなど注目を集めている。こうした無人機の実用化の波は空中や水上だけに止まらず、今や水中にもその活動範囲を拡大しつつあり、アメリカ、イギリス、フランス、オーストラリア、韓国などの西側諸国でも、大型の水中無人機の開発が進められている。ここで開発が進められている、大型の水中用無人機は、既存の有人の潜水艦との連携も視野に入れつつ、単体でも無人航空機を搭載、射出する機能等も備え、情報収集と戦場の認識力の向上を基としたものとなっている。ただし、こうした水中の大型無人機と有人の既存の潜水艦も、空中を領域とする無人航空機と有人航空機との関係と同様に、後者の活動を前者が補完することが主眼であり、有人機の完全な代替には、未だ、しばらく、時間を必要とするだろう。そうした中において、各国の海軍では、今も、水中の主戦力として、有人の潜水艦を位置づけており、国ごとの活動範囲や用途、そしてコストと自国の建造技術力、購入に、場合には、相手国との政治的関係や交渉によって、その構築を行っている。2022年現在においても、そうした世界各国の海軍の装備を鑑みれば、有人潜水艦の頂点に君臨しているのは、やはり、推進機関に原子力を採用している原子力潜水艦であり、世界でも、わずか6カ国しか保有していない、稀有な存在だ。この原子力潜水艦を保有、運用している6カ国とは、アメリカ、イギリス、フランス、ロシア、中国、インドであり、この中でも、アメリカ、イギリス、フランスは、自国海軍では、通常動力型潜水艦は運用していない。逆に、ロシア、中国、インドの3カ国は、原子力推進と通常動力型の潜水艦をそれぞれ保有、運用し、後者は、比較的、自国の沿岸部に近い海域での哨戒任務に従事させるなど、その特性に応じた運用を行わせていると言えよう。こうした状況下で、オーストラリアは、昨年2021年に、アメリカとイギリスとの間に、新たな安全保障の枠組みとして、エアカスを締結したことで、アメリカもしくはイギリスから、原子力潜水艦を調達、そして、以後の国内建造の協力を仰ごうとしている。未だ、オーストラリアが、具体的に、アメリカもしくはイギリスから、どの形式の原子力潜水艦を選ぶのかも、確定してはいないが、おそらく、アメリカのバージニア級攻撃型原子力潜水艦になるであろうと見る向きが多い。そもそも、オーストラリアは、これまで、国内に、原子力発電所すら設置していなかった、政治的にも、環境を、第一優先としてきた国であり、そんな国が、軍事上の政策として、原子力潜水艦導入を打ち出したことは、大きなインパクトを与えた。オーストラリアが、原子力潜水艦の導入に踏み出した背景には、南シナ海の大半を、
自国の勢力下に収めようとする中国に対し、自国の安全保障上で重大な支障が生じるとの判断があり、その解決策と目されている。南シナ海に、オーストラリアから通常動力型潜水艦を展開させる場合、その距離の遠さから活動が可能な日数は、甚だ限定的となるため、そうした制限が少なく、かつ、水中での移動速度も、格段に速い原子力潜水艦が選択されたと言われている。こうしたオーストラリアの原子力潜水艦の導入への動きは、アジアの西側諸国にも、少なからぬ影響を及ぼす可能性があり、現在は、これまでのオーストラリアと同様に、通常動力型潜水艦しか保有していない日本でも、議論が起きている。また、こうした事態が生起する以前から、韓国では、原子力潜水艦の保有を志向する動きが確認されていたが、これまでは、政治的にアメリカが承認しないと思われていたものの、今回のオーストラリアの件で、風向きが変わるかもしれない。それでは、オーストラリアの件をきっかけにして、こうした連鎖反応を引き起こす可能性のある原子力潜水艦とは、通常動力型潜水艦と比較して、どのような特性があるのかを、今更ではあるが、振り返ってみようと思う。原子力潜水艦は、時間の推進に必要な動力を、文字通り原子力によって発生させているが、保有、運用を現在行っている6カ国ともに、基本は、加圧水型原子炉を搭載し、これによって水蒸気を発生させ、推進力を得る仕組みとなっている。原子炉の方式としては、沸騰水型と呼ばれるものも、別に存在はしているが、主として水中で行動する潜水艦は、自身の動きや気象条件等によって、平行を保てない状態が発生する可能性があり、冷却の面から、不適切と見さされている。加圧水型原子炉は、沸騰水型原子炉よりも、総じて冷却を行うための部品点数も多くなり、機構自体も、それに比例して大型化するため、潜水艦そのものも大型化してしまう、傾向にあるが、安全性の観点から、原子力潜水艦では必須となっている。こうした加圧水型原子炉は、核燃料棒を一度投入してしまえば、数年は交換が不要であり、特に、近年のアメリカ海軍のバージニア級などは、30年以上の稼働が可能とされ、収益から、退役まで、一度も交換を行うことなく、運用ができると言われている。また、通常動力型潜水艦では、重機としては、ディーゼル機関が採用されているが、こうした内燃機関を稼働させるためには、大気、酸素が、物理的に必ず必要となるが、原子炉は、それが不要であることも、大きな利点となっている。つまり、原子力潜水艦は、一度潜航してしまえば、非常に、長時間にわたって、その状態を継続することが可能で、通常動力型潜水艦のように、大気、酸素の取り込みのために、浮上もしくは、シュノーケルが出せる範囲の浅い水中に移動する必要がない。これは、敵の対潜哨戒網から、時間の位置を取得する上では、非常に有効であり、通常動力型潜水艦が、その危険を冒しても、定期的に、水面近くに浮上せざるを得ないことと比すれば、大きなアドバンテージを持つと言ってよいだろう。ちなみに、アメリカで、核戦力の中核を担う SLBM、潜水艦発射型弾道弾搭載の戦略型原子力潜水艦の場合、およそ70日を、1サイクルとして、任務従事をローテーションしているとされるが、これは、物理的な連続潜航可能期間より、はるかに短い。にもかかわらず、この70日間というサイクルで実際の運用が行われている理由は、人間が閉塞された狭い空間の潜水艦内に、それ以上の期間泊まる場合、精神的、肉体的な負荷によって、著しく、
法律が加工することを防止する意味があると思われる。また、原子力潜水艦は前述したように、燃料棒の交換は、早くとも数年単位でしか行う必要が生じないため、ことに攻撃型の場合など、燃料の消費を考慮することなく、水中を30ノットもの速度で移動することが可能で、大半の水上戦闘艦を追尾する能力を持つ。これは、日本の海上自衛隊が運用しているような通常動力型潜水艦と比較した場合、それらの水中での最大速力が、およそ18ノットから20ノット前後とされていることとは好対照であり、しかも、電池の範囲内という制限があるものとは比較にならない。ただし、こうした水中での連続航行や最大速力において、通常動力型潜水艦をはるかに凌駕する原子力潜水艦ではあるが、よくできた前者に比べて、静粛性という観点では劣るとも言われており、万能というわけではない。しかし、アメリカやイギリスなどは、そうした特性を踏まえて、なお、原子力潜水艦のみの運用を選択していることを考慮すれば、運用上の優位性は明らかであり、日本も保有、運用を行うことが可能か否かは、議論を尽くす必要があるだろう。